行きましょうかね。HP 側は、鉄を、ズビ側は、ミニコロスから来てくれました。なおのバゲハイ様。俺のバゲハイが言ってた。で、ゲームの解説から出てきたら、いや、もう一度、ゲームは、いかがなんで、ボルスのマリアンドを出すと思いますが、最後に、これは、地獄中に、地獄中に頭打ちがあったから、達成前に、ちょっと、できました。まず、相手が多くなったんで、打ち切った時の、普段の取り方、取り方をね、研究すると、なんとかってないとこのキャラって、まあよくないんですが、まあ、ぶっちゃけバゲハイがもう何が変わってて何が変わってるのか、こう理解しなくても結構いいと思うんですけど、結構ね、オーラビの足が遅くなってたり、炎症症状が増えてたり、オーラビの、オーカルの時のね、ベースが増えたり、いろいろあるんですけど、ただ、できることをできないことっていう点では、全然変わってないので、まあ、最初の時点では、と、もう一個、以前と同じような感じで攻められて、そんなに熱心になってしまう。ここでバット。これは勝負が裏回って。そして、これはクラップっぽいと言われたから。しかし、ラップカーして、そう、押し出されて、ステッカー。いいから、よく決めに。無駄なこと。Without three, action. ボール。あんなことあるか。あいつは大変だ。強いのかなやっぱ。ボビー爆戦引っかかる。そうね、こっから一挙大進行でいいんじゃないかな。さあ、準決勝第2試合。これは、全国に何人いるかわからないけれど、全人使い、冠類者の一戦ではないでしょうか。鉄尾の人体、縁の線、大きな線。ピンクが鉄さんの陣、ノーマルカラーが連さんの陣。一生疲れは、第2試合バラバラに行く。さあ、うまい。だからまず、ダメージを奪っていったのはレンの陣。この動画は、わりかしサンダーを落としたいな。いてつけかつ逃げていった。いい感じの仕上げ見れると思うんですが。受けていくぞ。投げていくのはレンの陣。第2ラウンド。また無双で。ご主人完全ヒット。残り2発となって、次は、刀が。届いて、全然無双で壁だ。おしゃれなコンボが入っていく。そして叩き落として、ダメージもいい感じで。さあ、ここで、ガキレース2発目に引っかかる。ピンまで、くじで。これは、これを決めるのか強く消して、もういません。さあ、取り返してきたのは、鉄尾の陣。バーストは、レンジンが、
2個で鉄人がいこう。さあまずはまっすぐあった。ここでカウンターカビンから12で右から渡そう。戦争を起こせ大陸ちょっとゲート今日はこれが新しい練習方法の形なんでしょうか。さあここでイラスゴに見えず全10個目のバースを使って少年を足場に戻していく。はい、決勝戦ですね。鉄王の陣対ナオサイセルのラウダー。攻撃ではナオサイセルが勝ち、その後の新宿での大会では鉄王が好勝利を収めている。このカードはここでじゃあ決着つけようということで、立川第1回 CS エクステンドアンバトの決勝戦、この2人の試合に行きましょう。さあ強気に打撃する試合スターティング。ここは惜しい、ジャンシーとスパイク総裁したとこ相打ちしたところに今度決めていくが、ここはオビトだが、さあ上からしっかり速い速い、ジャンシーが長く感じるのは俺が横長モニターを見てるからかな。さあスパイクでさあ徹底イネスター距離を確認化してここで触ってくる。ダッシュ CC シュシュシュ、怪しく衝撃からさあこれで出そう。今の音衝撃さあ、あのアルテンじゃないのラピアン。さあこれはさすがに死んだでしょう。威力ですね。鉄尾がまずはバーストも使わせて1本残るというね、一番おいしい展開。ラウンド2行きましょう。さあ怪しみなのあの勝負点でのかわしはかなりうまかったんじゃないかな。さあ今のテーラビーもうまかったですね。ジャンルを4度の深く走り込みに対して技を置いておく。さあしっかりくぐって距離を取る、変なところに当たったの、しかしアイジャンプしてしまってコンボミスになってしまう。おっと、さあ今のはちょっとボンミスっぽい感じの当たりがしましたね。さあ体力はいいじゃん、こっちを、これは見えないでしょう。4Bからラプチャンしてのゲーダン、これはしんどい。さあヨシキが一気に取り返す、しかしバーストはまだベッドがいいんでしょ。押し上げて暴れたところにステップで逃げさせて揺らせて 4B、 ちょっと怪しい操作が落ち着いてない。そうけんにも今勝つんですね。さあ怪しい当たりましたが上を取ったペースは今度これで戦勝さん、サラバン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 、投げる紫を外す。さあ逃げて距離を離す、前 B で一気にあの耳を受けていく。戦勝の余裕が本当にここで 2B が刺さる。なんであの 2B にそうだ感じないけどガープラックを見るようになってもうたんやろな。ヘイダーこれは見えないと思ったからガードしてる。まあ、見えないってあくまで俺でしか言いません。ここでコリを見守ってしまい、サーバーさんがピンピンしたセッカから伊藤が標準カットで決めた。やっぱねジンは党が標準ですよ。さあ優勝は鉄王陣ですね。おめでとうございました。なんかあるみんな弱いならってマジこいつよ。はい、お疲れ様でした。起こりやすい方なので、鳥さん、いた。次試合なんで、よろしくお願いします。さあ、The Will Fate is Turning。さあ、ヒマバーレケン対鉄道人というコアカード。さあ、人間の守りからのジャマニエからワンコンボを華麗に決めていくダメなし。さらにゲダンをしっかりガード。もう一回ゲダン、これ見えるはずがない。2Cでうまく拾って、これは最大ダメージだ。後半にゴミで拾って3人で安心 2A に拾い直して、さあこれで2700だと。さあ中盤しっかりガードしているが、駒投げは通るよね。 2462246C テイク2人から、だがこれでもまだ死なない。
まあ、CS ならこれでも知ってますね。もうどうせ PDS もしっかりあるやはり姿勢でラピッドしてこれは読まれていたとばかりに空対空を取られてしまい、こちらもジャンピーが手に渡った。ここからでボール東海に対抗は危機感してる。クール投げで吸っていく。さあ勝利から脱出。何だっけ、あそこテカニがジャスミカニ上がっていく。欲しいタックル。オギーがカウンターしてこれはジャンニーで落としていくでしょう。さあカーケンを返して、もう一回このめんどくさい戦いに戻していく。ジンがジャンニーをカウンターしては家をこすっていった。今のバルケナイン Without 2 Action。 さあ第2ラウンド、まずはゴミで乗ってくるの、乗ってくるのか。さあゴミ、ボール4分は跳ねてるって言ってもさ、全然動かないじゃん。消費してと思っていたら、さあジャイクネクチクチクと、さあこれはさすがに5周で拾えなかった。大型に光って、これはワンコンボ、さらに6周まで繋がってしまうでしょう。 26B さらにタックルから完全さあこれは下段しかも、おお、なんかいろいろあって いい言葉だな、いろいろあってって本当。ゴミから拾いまして、で人もう一回ダウンして、6位はガードシェラー。さあ、オオカミ A から3択飛び、6位が当たらない。ジョンシュートとフミがお互いと、さあ、これはさらにラピッツを使って動いたところを差し込んでいくという陣らしいスタイルで殺していく、で、その陣。さあ、今なんとか大ジャンプを取っていく、で、その陣。だがバースは1個しかない。ボール、ボール、受けよ、そこだ、ボール。さあ、これはやはり、あれ、見えた、見えた、見えた。オオカミ対決、これはまずい。さらに A で6C、2C、6B。パックルが裏に当たる。さあ、ガンプラと思っていたが、オオカミジャンプが B を制したりしたのは、さあ、キーパース当たって、少し 2C、ジャンディ。だからダッシュしていくか。のしシンゴ落として、投げていたのはバスケない。ダイブキャンからこれは2分から5分で勝利が長い。さらに中断見えませんですよね。そうと鉄を珍しく打ったが、まだワンチャンスがある。ワンチャンスがあるのはワンチャンスあれば格闘ゲームはまだわからないと言っていたが、ヒレンソー空振りにジャラシー引っ掛けて。あ、じゃあちょっとそれ、ちょっと待って。アロハンさん。宣伝がある、宣伝があるんで。ああ。どうぞどうぞ、宣伝。あ、はい。ですね、新宿スポーツランド本館では、はい、ネシカ5セット稼働しておりまして、今はペルソナが、固定、なんで笑うんですか固定1セット、ブレイブル固定1セット、選択式3セットという感じで稼働しております。どちらも100円で、3本選手でやっておりますね。で、今は、平日も一応住み分けをやるようにしておりまして、いつかは特にないんですが、水曜日は毎週水曜日、ブレイブルーの平日大会を、19時から19時30分受付で、行っておりまして、形式は主にシングルです。で、その日は、夕方からブレイブルーの固定台を増大していて、だいたい水曜は3セットぐらいはブレイブルーが回っている感じで、結構対戦が盛んになっています。木曜日は、ペルソナの平日大会。こちらは19時30分から20時受付で、ブレイブルーより30分遅く始まっております。で、その日は、ブレイブルーは固定1セット一応あるんですけども、やはりペルソナの対戦が盛んでして、本日も今頃多分、ペルソナ担当の友之助さんが大会進行をやってるんじゃないかなと思います。で、毎週金曜日は、ブレイブルーの、ま、対戦推奨の日みたいな感じで、固定台を2セットに増やしてます。で、金曜日も、ま、立川はあるんですけども、新宿近辺の人が結構来てくれて、中級者から大体上級者、ま、ピンキリではありますけども、対戦はすごい流行ってます。土日は結構イベントたくさんやってるんですけども、定例でやってるのが、まず、毎月第3日曜日に行っている、ブレイブルーの PSR 制限大会。こちらがですね、12時半から PSR600 以下と、2時半から700以下の部で、2部構成でやっております。こちらも前回は合計37名様の参加がありまして、もう、そう、そうなんですよ。今でもブレイブルーすごい流行ってるんですよ。今はペルソナがあるから、なかなかやれない機会。まあ、やれない機会、やれる機会がないとは思うんですけども、こういうイベントの日にぜひ来てほしいなと思っております。はい。で、さらにですね。じゃあ、やっけーよ。あったんそこです。やっけーよ。すいません。はい。圧倒的点々でね、ほんとに。ここまで長いと思わなかった。じゃあね。お願いします。あれだね。
石田さんは、一回勝つことに、一回の宣伝を、はい。ええマジですか、勝たないとダメですか。とりあえず、簡単な、まあ、触りを言えたよね。あ、はい。オッケーオッケー。はい。よかったよかった。まだまだイベントいっぱいやってるんで、これから宣伝していきます。完全に出し切ったね。完全に出し切った。じゃあ、後でね、この、石田さんがやる場合は、勝ったら、一回。負けたら宣伝なしと。負けたら宣伝なし。マジですか。あの、カルルとタオカカで被せればきっと勝てるから。タオカカ、カルルとタオカカね。いやー、この陣至高だなズン、ズン。タグ読めないって書いてあるけど、何が貼られてるんだろう。タグはね、この画面で映ってない。ちょっと待って。あ、強い。あー、覚えてないよね。あるある R1 とか書いてあるよ。あ、今やってるのは鉄ですね。なになに？いやー、あるある R1 とかね。まあ他は気にしない方向で。あ、これは。ダッシュできなかったね。もうあったよ。しかも死んじゃった。あれ鉄さん？え？鉄さん？今やってるのは、鉄尾陣ですね。後でタオカカもちょっと見せてくれる？どっちでもいいんだけど。好きな時に。今多分陣の方が陣の方がいい？強いんじゃないかっていう。多分タオカカも見たいよね。ねえ、タオカカ今月5クレしかやりたい。おいで、お、立ち見 C も来たね。立ち見 C っていうのが、簡単に言うと1501人目。はい。ああ、そういうことか。そうそう。すいません。ああ、すごいね。鉄さんはね、でもね、俺タオカカも好きなんだけど、鉄さんの。本当ですか？うん。なんつうの、すごい短い期間でよくあそこまで行ったね、本当に。だって、まあ、やり込みっすよね。3ヶ月ぐらい、結局もうちょっと。4ヶ月かな。4ヶ月ぐらいだよ。すごいやり込みだったよね。そうですね、一応うちのチームは2人キャラ替えしてるんで、結構まあ心配ではあったんですけど、まあ、結局最後までよく分かんないキャラいっぱいいましたっけね。そこまでやっといてそれ食らうんじゃん。そう、今ね、まあ分かるよ。いや、新しい形。お父さん、お父さん言わないでください。お父さんノエルでやります。落とせないからね。あ、 R1 あれ、ぶっぱさんがずっと買えない限り買えないでしょ。なんだ、仲悪いの二人と。いや、仲すごい仲悪いの二人。いや、俺はぶっぱ牛の信者だって言ったら、あいつが、じゃあ俺は R1 の信者になるとか言って、気づいたらあいつのネシカが R1 になってて、俺が戻せない状況になって、うん、メモのエピソード、え、小鉄さんですね。いい拾い。あ、ちなみに今この参加している人も、あの新宿スポーツランド本館の PSI 制限大会の常連さんでして、で毎月参加してくれるんですけども、もうめきめき上達をしておりまして、最近は600以下の大会とかでも優勝をしたりしているんですよ。PSR 制限大会の初めの時は本当にまだ初心者ぐらいだったんですけども、うん、やっていくうちに毎月毎月こう、ちょこちょこアドバイスをしながら、進行していくの。いやー、すごくいいですよ、制限大会。第3日曜、ブレイブル制限大会です。はい、ありがとうございました。すげえいいんだけど、俺さー、本当に笑って、あれ。すごい好きなんだよね。あのブルレも見てた方はもうこの実況おなじみなんだよね。あー、なんてこったい。こうはこれは行っちゃったね。行かない。あー、塔が標準でもよかった。
これは行った。行かない。それっぽいな、ほんとこのキャラ。コスプレは、ちょっと、今のところしてないんですけども、ペルソナ担当のスタッフがコスプレイヤーなんで、そうですね。そういうのいいですよね。やってみたいですね。多分、コスプレしてるっていうのは、池袋技工さんのことじゃないかなとは思います。今のさ、6A の反対側に当たったのって、ジンの足が表側まで伸びてきてたってこと？いやん。え、はい、何ですか？今、6A が反対で当たったじゃん。ね、ああ、はいはい。あれってジンの足が、その、足元が、その、表側まで反転伸びてて当たったって感じ？そうです、そうです。喋りながらやるのむず。あ、もちろん、はい。スポーラーに来ていただければ、まあ自分がいる時だけですけども、あと一応勤務中とかだと、まあ、あんまり時間は取れないかもしれませんけど、できる限りは、はい。私がいつでもいつでもお待ちしております。だいたい週5、6ぐらいスポーラーにいますんで。いやー、うまいね。今日でもちょっと多いね、当て投げ。いや、崩し方がわかんないんで。投げと当て投げになってもなるかなと思って。そっかそっか。いや、自分は今作はちょっと、ジンはやってないですね。俺さー、電脳さんのジンは見てんだけど。いや、本当にジンはやってないです、全くもって。電脳さんの方がうまいですもんね。僕より。俺さ、お願いします。いや、フォモじゃないです。ないです。ありがとうございます。今の、こてつさんですね。ありがとうございます。いやー、だってさ、俺、あれだよ。ユウって顔が形にどっちがいたんです。あ、好きな方ジンでしょ。好きな方でいいよ。でも。好きな方でいいけど、まあ、顔がでもジンでも。ユウリキャラ被ってこうかな。まあ、それでも。いいよ、別に。あ、でも、辻川は、ミュウわかんねえって言って負けてたから、多分、ジンの方がいいと思う。いっぱい来てますけど、ギルティは、はい、アクセル使ってました。はい。で、スポランは、あくまでバイトです。スタッフです。まあ、一応、社員を目指してはおりますが、まだ、実は結構勤務期間短いので、アルバイトですね。で、ホモではありませんね。ね、一応、対戦はですね、なぜそこを拾っちゃったんだ。いや、結構、毎回毎回言われるから。で、自分早番なんですけども、だいたい6時半ぐらいに上がってきますんで、そこから、まあ、ブレイブルー、だいたい10時ぐらいまでやっていますね。お前、忘れてたぜ。あ、見る。電脳さんのスレもね、だいぶ混沌としてるからね。いやでも最近はすごい落ち着いて、すごいいい感じですよ。そっかそっか、はい、なんでこんなにみんなからそんな言われるのかよくわからないんですけど。それだけ人気なんだよ。いや、俺だってめっちゃ好きだったもん。まあジンの話だけどね。あれは本当にただただやりたいことをやってるだけのジンだったんで、本当に勝地に行くような動きではなかったと思いますよ。そうかね。あの黒人はやっぱ良かった。ちょっとなんか自分のやりたいことが綺麗に通る動画がいっぱい語彙で上がったからそれっぽく見えただけだと思います。本当に CG の時は全然勝ててなかったんで。いやでもなんかね、やっぱ俺の中でジンってさ、ブッパ、鉄、電脳、コナンって感じなんでね。そう、初期の超懐かしいそれ。初期のあの陣使いたち、やっぱね、未だに印象強いからね、そこの辺。やっぱ CT、 あの CT の統一予選陣で一番初めに関東抜けたらやっぱ連さんすごいっすよ。だってあれ、いやあの時偶然だけどな。まあいや偶然で抜けられないでしょ。ブッパ陣もね、そう、結構ブッパさんの陣すごい好きって言ってるんだけど、もうこの今言ったメンバーの陣は全員好きだからな。てかコナンとか早くもっとコナンブレード見せてほしい。あ、でもあいつはなんか椿のになってからようやくなんかこう、そうね、こいつすごすぎるっていう感じになりましたよね。コナン椿すごいよな。次どっちやるか、まあ適当に決めといて。だからその今、てっぺいさんがちょっとワンチャン負けそうな。お、それ届くの？おぉ。ミュウは、届きやすいね。へぇー。へぇーじゃないでしょ。いや、ジン使い始めじゃないですか、僕。いやいやいや。あんた、
ジンの看板背負ってんだよ、あんた。EX は背負ってないですよ。あ、いえ、じゃあ今のミューの方はとりあえず一旦ありがとうございました。ありがとうございました。結構同じ質問が来てスルーしたんですけど、スポラーに客さんいるのかなという質問は自分はお答えできませんので、すみませんが、スポラーに来てみてください。結果、スポラーに来てねっていう。間違えた、隠れてなかった。ラムダか。しまったなぁ。てへん。いやいやいや。でも、レンさんも今年のブルレボ、あまりそのやり込んでなかったと言いつつも、なんだかんだ大会予選の決勝リーグとか決勝までよく上がったじゃないですか。そうだね。奇跡的に。いやいやいや。正直明らかにチームがちょっと、一人で頑張ったとこかなり多かったと思うけど。それ振っちゃわれるとこの質問来てますよとか言ってまた宣伝がでもえローダーって何これ。ローダーってなんだろうね。戦国はあれだもんね、カードのやつでしょ多分。そうですね、まあ、うちありますけど、ただこのローダーこれ文字が切れてるのかな、ちょっと何のことなのかすみません、自分わからないんですが。かっこいい、繋がってるけどかっこいい。ああ、はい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 。じゃあそうしましょう。あ、入んねえじゃん、これ。カード入れる硬い透明の入れ物だって。ああ、あの、カードスリーブかな。はい、それは置いてありますね。ちょっと金額とかは覚えてませんけど、一応カードベンダーで販売してます。うん。はい。鉄がスリーブとは違うんだ。スリーブで連打してるのは本当です。あ、じゃあ多分それはないかな。自分聞いたことないんで、多分それはないと思います。すいません。ちょっとカードゲーム不勉強なもので申し訳ないです。あれさ、え、スリーブ。あの、うん、石化人。あ、石化人。か、あの一つ何？ジン側が。うん。やりやすいんだから。なるほど。多分ね。いやもう井上さん恐れ多くて悪口なんて言えることをね。いやもう井上さん信者なんで。うわぁ。じゃあ俺も井上信者。うわぁ。人間として終わってるかもしれない、井上信者は。CT の日か井上さん。それ、あれですよ。あの、ここの人たち、大部分結構敵にします。すいません。マジかぁ。マジ、ギルティ自体は腹黒イコール井上くらいのレベルだったんだけど、まあ、まあ、あんま変わんないよ。ねえ、なんか。向こうもアーラン終わってるって言ってた。ひどすぎるなぁ。いや、井上俺ディスってないですよ。うまい。かっこいいなぁ。B 吹雪 6A? あ、6C? 演奏 2C? まだ入る。あれあれ今動画入ってなかったっすか。うん、動画入ってるから。いや、入れちゃってみたんでね。入れちゃってみた。入れちゃってみたとか言ったら拾いミスってじゃないですか。あのね、鉄さんだからあの、ミスってないんじゃないかなって思う。いや、今作のコンボはちょっと補正まで把握しないんで特にフェイタルとかわかんないじゃないですか。いやでもさ、ほとんど、なんつうのコンボを作っていくのって、だいたい鉄さんじゃん、毎回いや、偉大な、偉大な男が2人ぐらいいるんですよ。あ、でももう、あ、俺もう1人は知ってるよ、あのコンコンさんと、コンコンさん、シルシさん、さ、さん付けしちゃった。シルシさんもコンボすごい、なんかいろいろ見つけてくるよね。で、これいいんですよって初期の頃、すごいいろいろ教えてもらった。俺とネモの関係は、俺がネモに一方的にいじめられるだけの関係です。勝てないんで。人相性もそうだし、やっぱプレイヤーとしてネモが強いんで。そりゃあ強いよね。うん。ネモさんと知り合いなんだ。あ、うん。まあ、ギルティとかやってたからね、やっぱり。はいはい、根元ギルティやって、俺の勝率が 7% ぐらいだったことがあった。40戦ぐらいやって、なんか30何勝3敗とか、
デネモが。へぇー。え？連さんの感じ能力は、楽しいと思います。僕は素敵だと思います。いや、あれは自分は今でも演技と思ってますから。はい、ありがとうございました。実際あれどうなんですか。だって自分覚えてるんですけど、予選の時ガレオ転生って呼んでましたよ、レンさん。呼んでたのに、配信の時はなんかちょっとこういや、うん、詰まってるのは、あれは緊張してたのか、もしくはやっぱ場を面白おかしくするためにあえてやったんじゃないかなと思ってますけど。いやー、まあ緊張はしたね、本当に。今のビーム層はわざと表に帰るため。危なくない危ない。危ない危ない。飛ばすと危ねえよ。この人抜けるんですよ。本戦でも。あー、っていうかガード硬いと思う。タコスはこれ鉄さんのそのジャンプの A 固めマジやべえと思うんだよな。よくあそこまで対空時間伸ばせる。一応あれは空中で空着、あ、直前ガードじゃない、ギリギリガードか、うん、してからわざとジャンプへ、次のジャンプへを食らうと、まあ、食らうポイント次第では食らい逃げできるね。はい、できたりするんで。結構空中でお手玉中にバリア張ったりする人いますけど、あれはちょっともったいないかなと。あい、ジンが地上に降りた時だけバリアを張ると思います。そうまあジンに関してもか。何も信用しない方がいいですね、もはや。何よ、そんなに弱気な。弱気だ。かなり、タオカカもそうだし、特にジンもそうだと思うんだけど、かなり参考にしてる人多いと思うよ、鉄さんの動き。いや、もういないと思いますよ。それはない。スパ4やってないっすね。スト4は、ネモに憧れてチュンリー使い始めて、マスターになってやめました。あ、そうなんだ。マリオは体の方はマジ仕上がってるよって、ガチムチなんです。ガチムチだよ。へぇ、多分ブレイブループレイヤーで一番最強かもしれん。ある意味一番最強かもしれん。ただネモになんかちっちゃいのこと聞くと、ネモはできるけど俺ができないことが多すぎて、ネモに切られるんでちょっと怖いです。やべ、飛び通してるだけになって。今奇襲閻魔読み？そうじゃないかな。奇襲閻魔 3C だと何？閻魔当たらないの？てか潰すんで、こっちが先に出してれば。 2B でよ、 2B じゃダメ。 2B はでもいいんすよ。 3C の方がリターンがあるからか。そうです。あ、確か奇襲は、奇襲中は属性無敵で、確か頭から無敵だね。そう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 。でも、閻魔に派生したら、そこから V 無敵に変わるんですけど、まあ、いずれにせよ、足属性の技を先に置いていれば、そう、カウンターは取れる。ね、で、2B カウンターってあの距離だと何もなかったりするんで、多分それでリターンを求めて 3C を置いてるんじゃないかなとは思います。いや、今の 2B も良かったなぁ。すげえ古いな。いい証券。あ、これ確定とか言う？知らないよ俺。いやー、本当はね、ラピッドしたくないよね。いやいや、自分もそんな言うても朝から晩まで宣伝してるわけじゃないんで。朝起きてから。今これ宣伝してもいいんですか、これ。あ、まあ別にいいよ、とりあえずは。あ、じゃあ確かさっき、ブレイブルの制限大会まで言いましたっけ。確か。わからん。わからんぞ。確かその次は、ペルソナの制限大会の宣伝しようと思ったんですけども、何ヶ月ぶりですかね。新宿のスポランで大会でやったのが最後。ああ、稼働初期に。
そうそう、稼働初期にありましたね、1位、2位が人生やるから。そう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 。はい、1P 側のピンクが鉄で、2P 側のノーマルカラーが連さんですね。いいよ。うめ。ジャニシ指導。実況はよって言ってる。いや、実況じゃない、これは。アドバイス、アドバイス。実況してって言われてるから、すればいいじゃん。じゃあ、一応、今から実況を入れていきます。ひとまず、一本目は、鉄人が、優勢に試合を進めている、ゲージをマックスで、自動増加が始まってはいるレーン側ですが、決め手に欠けている感じ。さあ、視聴域、ゲージ 25% 使っていって、橋到達。さあ、しっかりお寺の判断をバッチリ。回収して、火を切る月面。さあ、しっかり殺し切って、まず一本選手したのは鉄の陣。一本選手したらみんなまずって言ってから一本選手したのはって言うよね、大体。これテンプレすぎるよ、ね。テンプレテンプレ。さあ、二本目。走って、ラインを上げていく。そして、しっかり空中ヒットのフォローして、さあ同じ技が同キャラ戦って感じですね。さあレヒョコン凍結までいかない、いけない、いけない。さあ橋しっかり辛抱して位置を入れ替えて中央に戻っていったが、さあ2個残ったバーストをどう使っていくか。出ないよ。さあちょっと怪しい展開、証券ラピュタにしてバースト1個目使っていく。で、ヒョウ空中カウンター。さあ、逃げし、これは、悩みどころ、さあ、いやー、ダメだったね。しっかり、バースト見てからラッキャン決めて。もうちょいやっていいですか？どうぞどうぞ。いいよ、全然。いやー、楽しいね。さあ、鉄人が一勝しましたが、レンさんがここでもう一回、ということで、リベンジマッチ行きましょう。10分。10分とりあえず今11時10分なんで時間を、うん、見ないといけないんで、さあ2試合目はやっちったん、鉄人が先手を取ってスライオセッカから回収コンボへ。投げらピッ、さあ今のうまい。さあレンジもここで少しずつダメージを取っていく。ジャニシーから運んでいく。ゲージをマックス。さあ前転を通したがディームスを空振りもしっかりフォローして、早い。次はうまい。2A 直側から非連装、6C も当たっていたが、距離判断を若干誤ってしまって。さあ、最後の 2A がね、これやらしい。やらしいよ。マジで？え、こいって書いてある、初めてだった。さあ、うまく、高度を調整して、5B が空中カウンター。さあ 5C はちょっと地上飛行できなかったが、バックステイに 2A を合わせて、さあ先ほどから前転をよく通しているが、前投げ、ラピキャンはせず。お互いゲージがマックスになって。次は、ヒレンソーは、ガードしてラピキャンもちょっと待ったところで、うっ、いろいろ、いろいろあって。いろいろあって。さあ、ヒレンソー空振って。何やってんの？どう？何やってんの？試合展開は実況に困りますね、なかなか。早すぎて追いつかない。最終ラウンド、バースト有利は、鉄人。
お互いに被せ方が非常にうまいんですが、それにまして対空判断もうまい。ヒレンソーから端ちょっと遠かったが直があったところで刺さってしまう。今のは読んでいましたが、レッヒョウのマルヒット食らってしまって。いやー、レッヒョウバリアしないと空中でガードできない技だったからね、やっぱり。体力もだんだん追いついてきた、せっかちんから。さあ、状況が逆転した。どうする？中段。西ヘタルからこれは届いて、これは殺しきれるんでしょうか。あ、負けた。クー投げで締めて、あのレヒョーガードできなかったの。ガードじゃねえや、避けれなかった。